今回の企画は絵合わせゲームで揃えたアイテムのみで進めるマインクラフト。進捗解除時にもらえるチケットを使って絵合わせゲームができ、3つ絵が揃うとそのアイテムがもらえる楽しい世界に見えて、実は作業台でのクラフトが禁止されているので、エンドラ討伐に必要なアイテムだけでなく進捗解除に必要なアイテムもゲームでゲットしなければ進められない過酷な企画。果たしてオンリーは動体視力を研ぎ澄まし、絵合わせゲームで必要なアイテムを手に入れ、無事エンドラ討伐することができるのか。はい、というわけで今回は絵合わせゲームで揃えたアイテムのみで進めるマインクラフトでございます。絵合わせゲーム、頭の中に思い浮かべてピンとくる人少ないと思うんですけど、あれですね、絵を合わせる大人の遊びです。今回はそちらで手に入れたアイテムしか基本使えないと。ここ 2×2 のクラフトのみ可能。進捗解除をすると1回プレイできるってことなので、馬を手なずけ1回プレイしに行きましょう。まだ何のことかピンときてない人いると思うから、ちょっと現場に向かいたいんですけど。はよ。まだ？あ、来た。ほら、プレイチケット来ました。行きますか。どうなんだろう。あれだ、あれか。見えてきた。さあ、ゲームセンターです。これは？何のボタンだ、これ。あ、スタートボタンか。いや、これむずくね？ちょっと待って。いやー、これ外したらどうしようっていう感じだよな。必要なものをどんどん集めていきたいんだけど、最初必要なものでしょう。連鎖が起きそうなもの。バケツだとマグマバケツ組んだ時に進捗出るし、魚を救った時に進捗出るじゃん。一応鉄装備も進捗出るでしょ。ダイヤも出るでしょ。進捗出るものに関しては集まるっちゃ集まるけど、一旦ツルハシかな。いや、クワもね、多分村を見つけない限り進捗達成できないから、村あんのかな、わからんけども、一旦やってみるか。どれぐらいの速さかわからんしね。はい、いや、むずそうだな。怖い怖い、どうしよう。水だ、どうしよう。たたた、あ、やばい、クワになっちゃった、クワになっちゃった、やばい。あ、来た。あれ、あ、外れがあった、外れが。危ねえ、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 むずい、本当にむずい、これ。形の違いがないとなんか、しっくりこないんだけど、ツルハシ2連続とクワ2連続が、どうしても重なって見えるから、めっちゃむずいかもしれない。ツルハシが手に入ったので、一応、石器時代が可能だな。石器のツルハシって他にできそうなこと、ないので、頑張って当てるしかないのが、これ。いきます。わあ、いや、どうしよう、緊張する。ああ、いや、違う気がするけど、あ、は、あ、緊張する、緊張する。ん、待って、これ並び違うな、今更だけど。あ、当たった。ゾトマルも、これ失敗したらさ、シンプルに積む可能性あるやん。うわ、なんかこれ進捗に入らないのか、このピンクの羊は。ダイヤのツルハシ、黒曜石か。ゴーレムやれば一応手に入るか。この上にクロスボウなり入ってたりしないかな。入ってるけどって感じか。今解除できる進捗なんだ。やっぱゴーレム倒したな。下から潜入しました。殴ります。いやー、これ外したらどうしよう。頑張って村見つけて、畑に何か植えたりないといかんね。OK! 金属手に入れたよ。お腹も空いた。作業台でのクラフト禁止。窓とか欲しい。じゃがいも焼きて。あ、待って、人参。豚繁殖できるやんけ。この人参は食いたいね、やっぱり。小麦にしよう。相当な基地企画です。コウノトリ、チケットが2枚いくか、2枚抱えて。やっぱね、鉄ツルハシ欲しいな。手に入れただけで進捗解除できるものいっぱい欲しいな。バケツもね、今作れないんだよな。鉄インゴと思ったけど、これで作れるもの少なすぎる。バケツ、形はっきりしてるし、いけるかな。ちょっと行ってみるか。えい。ば。違う！終わった！終わった！
なんかリードに入れた。次の手を考えられないんですけど、いや、バケツだな。もう次バケツだな。でもなんか連続で全部揃えられる自信がない。いけ。おぉ。来たぞ。これ見せたら結構めんどくさいことになる。来たー、来たー。やれること増えたよ、バケツだけで。これでレーザーゲートも作れるし、黒曜石も掘れるようになる。助かったー。いや、本気でホッとしてる。今年一ホッとしてる声です。バケツで水汲んで、全然戦術的漁業しちゃおう。よいしょ、キー、リリース。なんかスケルトンはいい感じに確保できないかな。あ、スケルトン発見。いや、クモもね、ぶっちゃけ、こうしておきたいな。クモの糸。よし、あ、モンスターハンターがそうだ。うわ、子供村人ゾンビだ。なんか今日レアモブいっぱい合うんだけど。いや、マグマバケツ組みたいし、火打ちしないけど、いや、手元でのクラフト OK だから、まず、はい、ここで行きます。オートスタッフ、よし。これ、なくしそうで怖い、マジで。ゲートの形だけ作っちゃおう。よし。で、ダバーンして、一個掘りまーす。いや、進んではいる、進んでは。順番ミスってたら、マジで積んでたな、これ。オッケー、アイスバケチャレンジ。同じツール系がむずすぎるよな。なんかいい感じにスケルトン巻き込んだりできないかな。どうしても矢が欲しい。この羊幸運だと信じて、ちょっとさっきもらったハズレのリードで連れてこい。うわ、一旦4枚のチケットを使ってさらに広げていきたいところ。火打ち石、血がね、売ってたりしないよね。作っていいってことだな。砂利取り行こう。ご飯に関してはもう動物狩ればよくなったから。めっちゃ気になるよね、このエンチャント付きの剣。いや、なんかこの感じ外れな気もせんでもないんだけどな。もうね、正直これ一番むずいと思うんだ。全部同じ形しとるから。で、水色ならいけるかな。いや、どれ行こうかな。まあ、結局、斧か剣かはいるよな。この中にドロップ増加があるのかもしれない。いやー、でも無駄遣いはできない。いや、一旦ちょっとツラス行こうかな。クワモンこれ揃えたら真面目な献身出るから。なんか紫色の進捗に関しては、なんかめっちゃプレイチケットもらえるとかもらえないとか、これだな。1個目ミスってもいいから。いや、でも悪い死刑がなんとなく欲しいので、鉄ツラスを狙っていく。違う。いや、これ、やばい。重なってる。あ、来た。いや、これは、なんかいける気がせんでもないけど。ダメだ、わかんねえ。やだ、ダイヤモンドのツラ走って、エンダーマン買って、ブレイズ買って、エンドラ討伐すんの。入っとくか。正直、ツラ走ってほしいな。鉄ダイヤ。でな。でだで違う。何やってんの。違うってつけてくれ。ゴミが増えていく。ゴミが、およし。あ、俺もダメだやばい。本当につけとなくなっちゃう。つけとな、意外とこれ簡単だったりしないかな。ほんとにやばい。だめだ、ダイヤ狙ってたのに。いや、わかんないもん、これ。鎖と鉄がわからない。これ、鎖だ。いや、鎖じゃないと思ってたものが鎖だった。チケットをすべて失いました。ダメだ。普通にかなりでかい洞窟だったから、あそこ降りてって進捗達成できそうなものありそうだけどな。砂利行こうか、砂利取って、ネザー入れるし、ネザー入っただけで進捗解除できるしね。かなりまずいです。チケットをみるみる溶かしております。よし。よし、来た。ネザー入ります。もう今、チケットに植えている。チケットに。よし、もらいました。で、なんなら、他に何かあれば、もう入る。とりあえず入る。
なさそうだな。いや、このチケット1枚で世界を変える。この1枚で世界を変えるぞ。何がいいんだ？この場合、やっぱ鉄づる足なんだよな。鉄づる足もらっただけで進捗解除できるし、鉄づる足で掘ったダイヤでも進捗解除できるし、いいことだらけなんだよな。緊張する。あー、緊張する。いや、これダイヤから鉄なんだよな、これ。まあ、いや、なんだよ、勝ち割ってやる、もう。終わった。クリーパー連れてってダイヤ鉱石の近くで爆破しないといけない。鉄する足がむずすぎる。もう鉄する足単体を見つけに行くかも。来ましたよと。多分ワイピカとかね、ただの金鉱石で行けんじゃなかったかな。一応掘ったな観光地も部屋に入れつつ。いや、最初ダイヤつる足もらえて、あ、今回は簡単やと思ったけど、全然そんなことないわ。多分、これあげるだけで、ワイピカ達成しなかったかな。あ、来た、ワイピカ。いや、一枚を握りしめていくんだよ。毎回行くんだよ、一枚握りしめて。震えてるもん。やばい。な、簡単なやつないもんな。オートは多分、エンダーマン狩り用だろうから。縦、なんかもうちょっと、ベッドと形似てんのやめてほしいな。リリリリリベンジ。うん。1個目はいい。はぁくあだらだぞあだら来るぞ。来い。おやすみ。ダメです。おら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 。落とせ。オッケー、落とした。気合でなんとかするしかねえとか、やっぱり。もう、かなりの緊張感の中やってます。あ、君は友達できるじゃん。三発からの、引いたクロスボウで、ふんよし三つ達成した、三つ達成した。はいほー。はいほー。お友達、よし。あ、四回いけるぜ。行くぜ、もう。デッツピー、デッツピー。よし、行きます。来たわー、やっと来たー、やっと来たー。もうこの段やらない。もうここからは進行できるようにしていきます。もうやばいです。この中で形が特徴なのはないな。ダイヤノーノいきます。いや、なんかすごい見にく。え、これどういう並びなんだろう、これ。いや、鉄拳はやりやすそうな感じする。鉄拳、鉄拳じゃない、金拳。お見せた。ああ、いやいや、昨日のでも、ぶっちゃけいい。残り3回。うん、斧頑張るか、斧。え？いや、むず、むず、むず、なんかむずい。なんか、伸び縮みしてるように見えるのがむずいのかな、これ。いや、いやいやいや、いや、うん、いやいや、まあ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 。お。ダイヤの、ダイヤ、ダイヤ鉄、ダイヤ鉄、ダイヤ鉄。あー、ちょっと遅かった。あと1枚。ここからのことを考えて、ボーっと言っておきます。ミスりました。いや、もうちょっと、やばい。ひたすら、遠回りしてる気がする。この状態でエントリー行こうと思ったらいけるもんね。でも欲しいなぁ。欲しいものあるんだけどな。周りに結構、何もなくて困りそうです。絵柄が全部一緒ならなぁ。コツ云々で言い訳できたかもしれないけど、ね。あ、要塞見つけた。インドラ生きるな。インドラ生きるな。要塞入って進捗。フレイズロット買って進捗。よし。達成したけど、まあ、フレイズロットまでちょっと一本買って。デルタも被ったな。ソウルサウンドだけだ、あと。スポナなくない？消された？いや、ここだ。よし、来た。いや、これはもう一回プレイしに行った方がいい。プレイしに行くぜ。ポツ、ゲームセンター行くボタンが出てきた。あ、来た。何がいるんだ？進捗も解除したい。物も欲しい。いろいろ欲しいものが多すぎる。いや、今後のこと考えてて、やっぱボートはいるんだよな。よし。
なんでだろう、私にはわからないもん。いや、一発逆転狙ってネザライトの怖いくか。いや、無理だ、無理だ、これダメだ、もんもうこのままエンダー飛ばしに行こう。もういやいや、わかるんよ、違うから生きるには生きるんよ。帰ってやろう、よいしょ、OK。あのラインナップから想像できないぐらいひもじい感じの手持ちになってみます。音が3本。いや、もっとダイヤ装備はしてるし、ツールはダイヤだし、ネザライトもあってっていうのを最初は想像してた。あのワクワク空間で、もう折れるよ、3箇所6本。まあ一応作業台を使わないっていう縛りの中では動けております。アイテムはしょぼいです。折れました、3箇所折れました。それは明日シャベルだと若干シャベルのが強いんだよ。毎回シャベルで殴ってる、なくなったら。湧きすぎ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 、ダメーダメー、8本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 。アイフサイ見つけようかな。アイフサイ見つけたらいろいろ入ってるし、進捗も解除できるし、気合でアイフサイ見つけよう。なあ、なんか別の要素見えてきた。違うんよ。よし、上陸した。なんかあれ、なんかあれ。ちなみにエンダーマンはボートがないので、頑張って倒すしかない。ソウルサンドバレーだ。いったー。これでようやく初めて紫色の進捗は解除できるかな。これでいいんじゃね？はい。あーけど、え？あ、3枚追加されてる気がする。引くかーい。正直、船さえあれば、クリアはできそう。待って、あれは、ハイ要塞だ、あれは。いや、一旦船がないとここは降りられない。船を取りに行こう。船絶対やってる。なんかもう 100% の確率で盾を引いてしまうんだよ、だから。はい、OK。あれ？マジでわからない。はい。ダメです。終わりそうです。もう3回使ってしまう。あっ！来たー！やっときたー！ボート！ボート！よし、OK。これで落下ダメージを気にすることなく移動することができるようになりました。ハイオサイあるから、もうなんかハイオサイで3個か4個ぐらい進捗を解除していこう。もう潜入するだけで進捗解除しますから。じゃあ潜入、さあこれを開ければ進捗解除オープン、 OK。 でなんかブロック倉庫と書いてない、アンデッド倉庫、なるほど。入ってるものは使わせてもらうぜ。オープン、来た、よし、これで進捗解除。まあ、これ以上いない。斧来た、斧。なんだかんだ、輸出金装備も OK。なんだかんだ、クラフトできなくてもなんとかなるという。絵合わせゲーム要素はどこ行ったんだ。金ブロックを解体するのは、インベントリ内だから、全然ここでやっちゃおう。ここです。オープン。ダメージ増加、こう、すごい。剣問題も解決した。泣く黒曜石出ろ、泣く黒曜石、よいしょ。 OK、 泣く黒曜石だな。ついでにもうエンダーパール出してくれ。太鼓のポーション OK。 絵を合わせることで手に入れられるものをいっぱい手に入れていく。よし、パール来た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 。ここからエンダーマン狩るんだけど、エンダーマン狩りに必要なものもなんかあったかな。一旦4枚握りしめて向かいますか。本当に特にいるものなくなっちゃったな。ベッド持っときたいぐらいか。ベッド持っとく一個。あ、ミスった。いや、いける。OK。いや、色味も特徴的だし、これは簡単なのよ。あと2回残ってるよ、2回。行っとくかーい。リベンジ、リベンジ。斧かな、斧。あるけどね。おー。伸び縮みしてるように見えるのわかる、これ。斧、剣、斧、剣、斧、剣。お、来た。来
たー、なんかここに来て交通掴んだのかもしれない。かなり充実してない？これインベントリーなことがあっていいのか。今ならもしかしてクマも行けちゃう？あ、いや違うんです。主の子は見えない気がするっていう言い訳をしておきます。素直にエンダーマンを借りましょう。エンダーマンからエンダーマン、エンダーマンから、よし、もうクリアできる、クリアできる。乗るな乗るな、バカ野郎バカ野郎バカ野郎。あぶねえな、本当に。エンダーマンの席奪われた。ならパール、13、お前で終わりだ。よいしょ、集まった。絵合わせでエンダーパールが出てたらもう無限に回してたわ、多分。エンダー討伐に行きます。帰れなくても値下げ作れるから、これで帰ろう。ほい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 、帰りまーす。よし、白樺原生林降ります。ポーン、あっち。クラフトしちゃダメだから、まあ、ポータル前で寝て、そのままクロスボウでクリスタル破壊し、勝ちや。やべ、なんか、めっちゃ投げちゃった。めっちゃ投げちゃった。これ大丈夫？パリンパリン。投げまーす。え、ファントム？そんな時間経った？まあ、長い間頑張ってるということです。そういうことです。この辺か？ここだ。すぐ出てこい。体感のどこ。さあ、ここまでクラフトしておりません。チェストから取ったもの、または居合わせていたものでございます。よし、来た。よし、ぽい。ああ、チケットが。いや、一旦向かってみるか。ポータルまで行ってから、もしかしたら見落としてるだけで、ここからかなり有利になるアイテムが陳列されてるかも。1,2,3,4,5、ここはめるだけはめまして、寝まして、もしもし、あ、いい夢見てなかったん。確かにベッドなかったもんね。んで、ちょっと向かいます。ここから下世に飛ぶ。ないっすね、金リンゴぐらいやん。金リンゴ揃えてみよう。あ、違う、スイートベリーなんていらない。ビートルート一かじりだけしておこう。残り1回金リンゴもらっときたい。ピッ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 、あ、ブレッドジャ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 、帰る。お前なら倒すし、もう。いや、調子のいい時にいっぱいできるようにチケット貯めとけばよかった。いや、もう一回行けるんだけどだね。回っていく。わからんな。オーケー、いった。気化する。えい。えい。ほい。ほい。来い。はよ来い。もういいだろう。降りてこいよ。来たーん。アンデッツ特攻とか殴るか。よし。はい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 、いいですよ。ほい。あ、よこいよ。終わっちゃうよ、空中で。てや。てや。てや。痛い。とりゃあ、えいえい。やったー、エンドの会話終わったー。よいしょー。
というわけで今回は絵合わせゲームで揃えたアイテムのみで進めるマインクラフトでございました。インベントリを見てみますと、まあ、正直愛用祭で手に入れたものが多いですな。シンプルに難かったです。最後締めくくらないと終われない。あと2回頑張ります。キミゴ違う違う最後最後ご視聴ありがとうございました。ぜひ高評価チャンネル登録お願いします。おすすめの動画はこちら。次の動画もお楽しみに。バイバイ。